仮想通貨保持者を歓迎する最初の国としてタイを確立したいと考えているということです。このゴルフ検疫を使うことによって散歩どころかゴルフをすることが可能になるというような。こんにちは、人生に楽しい旅をすみやきです。今日はタイ旅行に仮想通貨という話をさせていただきます。タイの観光局もいろいろな作戦政策を打ち出してきておりますが、その中で仮想通貨という話が浮上してきましたので、そのことをお伝えさせていただきます。それ以外でもタイでの観光政策、またシンガポールでも動きがありましたので、世界の海外渡航の情勢、今日もお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まず1つ目、隔離中にゴルフをすることができるというような、ついにこのゴルフ検疫が始まりましたので、そちらの情報をお伝えさせていただきます。そして2つ目のポイントとしまして、タイ観光に仮想通貨というような話題が持ち上がりだしましたので、そちらのことについてお伝えさせていただきます。そして3つ目は、現在のタイのコロナの状況についてお伝えさせていただきます。4つ目としまして、シンガポールでも動きがありましたので、こちらについてお伝えさせていただきます。そして5つ目としまして、私が世界一周した時に出会った世界の絶景3選。前回は第3位をお伝えさせていただいたんですが、今回は第2位をお伝えさせていただきます。今回も海外情報盛りだくさんでお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の情報や旅の情報、また出入国情報や最新情報をいろいろとお伝えしています。刻々と変わっていく海外渡航事情、最新情報をお届けしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめに、タイのゴルフ検疫が始まったということについてお伝えさせていただきます。ゴルフ検疫を使ってのタイへの入国の最初のグループがタイに到着したというような、そういった話題になります。まず今回到着した観光客たちは韓国からということです。2月18日に韓国から大韓航空にて41人の観光客がバンコクへ向けて出発しました。その観光客たちは同日2月18日の午後11時20分にスワンナプーム空港に到着をしました。この41人の人たちはナコンナヨクにあるアティタヤゴルフリゾート、こちらに宿泊をしています。そして入国後14日間の隔離期間の間、毎日ゴルフをしながら隔離生活をするということです。アティタヤゴルフリゾートのゴルフ検疫の費用は14日間で宿泊代とか食費とか PCR 検査代とかそういったものを含めて6万9000バーツということです。ですので2週間の宿泊でおよそ24万円くらいになるかと思われます。こちらの件に関してもう少し詳しくこちらにも記事になっています。アジアトラベルノート2月19日からになります。タイ入国後の隔離期間中にゴルフをプレーできるゴルフ検疫に関して、現在チェンマイとかカンチャナブリーなどにある6つのゴルフコースが登録されています。現時点でタイ保健省がゴルフ検疫を許可しているコースはこちら6カ所になりますということです。カンチャナブリー県に3カ所あります。そしてナコンナヨクに1カ所あります。こちらが今回最初のゴルフ検疫観光客として韓国人たちが滞在しているホテルになります。そしてペッチャブリー県で1カ所あります。あとはチェンマイ県に1カ所あります。この6カ所になります。通常の入国後の隔離に関しては基本的にホテルの部屋からは出ることができないということになります。ホテルによってはたまに少し散歩をする程度は許されたりもするんですが、ほとんど部屋から出ることができないような状況になります。ただこのゴルフ検疫を使うことによって散歩どころかゴルフをすることが可能になるというような、そういった制度になります。こちらにですね、マイダーゴルフクラブのゴルフ検疫の詳細が載っています。まずゴルフをする人1人が宿泊する場合なんですが、1部屋に滞在して9万バーツから11万6000タイバーツということです。そして次がこちらも1部屋なんですが、家族のゴルフパッケージということで2人のゴルフをする人たちが滞在する場合なんですが、こちらは16万4000タイバーツということです。グループで行った場合は隔離といえども1部屋1部屋で分かれなければいけないというような感じではなさそうですね。次に1人のゴルフをする人、そして付き添いの人が1人、合計2名の場合、この場合2部屋で14万5000タイバーツということです。また1人のゴルフをする人と1人の付き添いの人であったとしても、1部屋だけの場合は13万6000タイバーツということです。そして1人のゴルフをする人、2人の付き添いの人で2部屋を利用する場合は20万7000タイバーツということです。これらの料金に関してパッケージとしてついてくるものなんですが、まずはグリーンフィー、そしてゴルフカート、1日3回の食事、そして2週間の部屋代、また Wi-Fi もついているということです。
あとは滞在中の PCR 検査代、ルームクリーニング代、ランドリーサービス代、そういったものが込みのパッケージということです。まずは到着初日に PCR 検査を実施して、陰性だったらゴルフ施設の利用が可能となります。ですので、早ければ到着の翌日からコースに出てプレーをすることができるようになります。ゴルフをする時のキャディの付き添いは可能なんですが、キャディが必要な場合は事前にお知らせくださいということです。アティタヤの料金は6万9000バーツということですので、マイダーゴルフリゾートは9万バーツぐらいするので、アティタヤゴルフリゾートの方がある程度安いなというような、そういった印象があります。20万は超えてきますので、ある程度お金に余裕がある人向きというような、そういった制度になります。ご興味がある方は直接ホテルへ連絡してみてください。それでは次の話題です。こちらバンコクポストからになるんですが、仮想通貨の話題になります。タイ国政府観光庁は日本人観光客をターゲットにして仮想通貨保持者を歓迎する最初の国としてタイを確立したいと考えているということです。日本はビットコインの世界トップホルダーの一つとみなされています。2018年の調べによりますと、日本人の仮想通貨を持っている割合は 11% で、世界平均の 7% を大きく上回っていて、ドイツやアメリカが 9% と続いているということで、日本はたくさんの人たちが仮想通貨を持っている国ということになるということです。タイ政府としては、この仮想通貨市場に向けて国を準備することができれば、それは観光客、特に若くて裕福な世代の人たちがより多く観光に来てもらえる、そういった機会を持つことができると話しているということです。タイ国政府観光庁は観光地での仮想通貨の実装に関する実現可能性を現在調査をしているということです。また仮想通貨の使用は中央銀行の規制に従う必要があり、マネーロンダリングなどを阻止するための対策を設計する必要があるというふうにも述べているということです。いやー、そんな時代になってくるのかというような、そういった印象なんですが、そういったことになってくると仮想通貨の価値がますます上がってくるのかなというふうに思ったりするようなニュースでもあるんですが、皆さん仮想通貨持っていらっしゃいますか？私は怖くてまだ持ててないんですけど、最近レートの最高値を更新したというような話も聞きますし、こういったニュースを見ると仮想通貨持っておいた方がいいのかなと思ったりもするんですが、皆さんご意見いかがでしょうか？それではですね、次はタイのコロナの状況についてお伝えさせていただきます。こちらバンコクポストからになります。タイは2月21日日曜日に92件のコロナの新規感染者を確認しました。サモットサコンでは強制的な検査から27件の新しい新規感染者が発見。また病院の報告に基づいて33件の新規感染者を発見したということです。ですので合計で60件サムットサコンで発見されているということになると思います。ということは全体の92件から考えますと32件が残るということで、その中で海外から入ってきた人たちの感染が6件確認されているということですので、26件がタイ国内サムットサコン以外で見つかっているというような、そういった数字になるかと思います。サムットサコンを除いてはだいぶ他の地域ではコロナが沈静化してきているような、そういった状況になると思います。このまま引き続きだんだんと新規感染者が減ってきてくれればなと思います。それではですね、シンガポールで少し動きがありましたので、そちらの報告をさせていただきます。こちらアジアトラベルノートから2月20日の記事になります。シンガポールと香港トラベルバブル実現に向け協議を再開という、そういった話になります。このトラベルバブルというのはどういうものかというと、2カ国間もしくは数カ国間でお互いにコロナの新規感染者が少ない国同士で、要するにコロナの抑え込みに成功している国同士で自由に観光客とかビジネスで行き来ができるようにしましょうというような、そういった契約になるんですね。このシンガポールに関してはトラベルバブルに関して先進的な国になりまして、今台湾とかオーストラリアとかニュージーランドとかそういったところとトラベルバブルを構築して自由に行き来ができるようにしているんですね。今アジアでそういった先進的なことをしているのはトラベルバブルを構築しているシンガポールと、あとは観光客の受け入れを狙うタイになると思います。そのシンガポールがまた動きを見せてきております。シンガポールは隔離なしでの相互渡航を認めるトラベルバブル実現に向けて香港との間で協議を再開したことを明らかにしました。この香港とシンガポールに関しては11月22日からトラベルバブルを開始する予定だったんですが、実際専用フライトも決まって予約の受付も始まっている状態だったんですが、その後香港で新規感染者が増加したことを受けて急遽延期になっていたんですね。そんな中香港で今月になってようやく感染状況が改善してきてまして、
直近7日間での平均での経路不明の感染者が1日あたり5人未満というような基準があるんですが、現時点でこの基準を下回るようになってきたため、再び話し合いが行われているということです。ただ、香港に関しては中国本土とか台湾からの渡航者に関しても入域した人たちに21日間の隔離を義務付けるなど、入域規制は厳しく慎重な姿勢が伺えるため、シンガポールとのトラベルバブルの構築に関してもまだ時間がかかりそうというところもあるようですが、再度トラベルバブルを構築するための協議が始まったというニュースでございました。11月、12月と全世界でコロナの新規感染者が増え始めて、トラベルバブルの構築のニュースなどもなくなっていたわけなんですが、再度こういったニュースが出始めてきました。今回は香港とシンガポールということで、日本には関係のない話題にはなるんですが、今後の海外渡航、海外旅行に関して一歩明るい光に近づくマイナスだった状況からプラスに転じ始めている、そういったニュースなんじゃないかと思います。それでは最後になりますが、私は2年半かけて世界を一周したんですが、その時に出会った世界の絶景3選ということで、前回は第3位をお伝えさせていただきました。今回は第2位をお伝えさせていただきます。世界を回って見た絶景、その中で第2位はアフリカの星空です。アフリカでは野生動物たちが生活をしていて、そして広大な自然が広がっています。その雄大な自然はアフリカに行ったからこそ見られる、そういったものもたくさんあります。気候でさえも直の目で観察できるようなことがあったりもして、例えば雨でさえもくっきりとその境目が見えるようなこともあったりします。こちらアフリカで撮った写真なんですが、ご覧ください。雨が降っているところと雨が降っていないところ、はっきりと分かれています。そういったものを見たりすることができるんですね。アフリカの雄大な自然ならではというようなところなんじゃないかと思います。星空というのは澄んだ空気とか晴れた日が多いところで見えやすいというふうに言われます。アフリカはそういった条件ともぴったりなんだと思います。アフリカの田舎に行くと、田舎には電気が通っていません。みんな畑仕事をし、夜は焚き火でご飯を作り、ご飯を食べた後はろうそくで生活をしています。それゆえにアフリカの田舎での夜空に浮かぶ星は一段と際立っています。夜ご飯を食べ終えて外に出ると、鳥や昆虫、野生動物たちの鳴き声、満天の星空、いくつもの流れ星が流れているその光景にハッとします。少しでも星と星の間に隙間があれば、それを埋め尽くそうとするように広がっている星たちの群れ。古代の人たちが暮らしていた環境に限りなく近いため、彼らが見ていた星空と同じものを見ることができます。アフリカの夜にはどういった音が聞こえているのか、そちらを収録した映像がありますので、こちら概要欄にリンクを貼っておきますので、ちょっと雑音が入って聞き取りづらいところもあるとは思うんですが、もしよければ聞いてみてください。私も前までジンバブエツアーをしていたんですが、今はコロナでしていないんですが、ジンバブエツアーをする機会がまたありましたら、野生動物を見に行ったり、ビクトリアの滝を見に行ったり、アフリカの音楽を聴きに行ったり、そういったツアーをしてますので、また告知をしたいと思います。いかがでしたでしょうか。タイでは結構コロナの新規感染者も少なくなってきています。それに加えてゴルフ検疫も始まりましたし、また前回の動画でもお伝えしたビラ検疫も近々始まる予定になっています。それに加えてタイ旅行に関しての仮想通貨が使えるようにというようなプランも出てきている。また他の国でもシンガポールがトラベルバブルの構築を再開しだした、そういったニュースも出てき始めています。世界が海外旅行、海外渡航に関して少しずつ動き出している、そういうような状況が感じられる情報たちだったんじゃないかと思います。日本もだんだん新規感染者数も少なくなってきておりますので、これがもっともっと少なくなっていくと、他の国とのトラベルバブル、そういったことも構築できていくと思いますし、そういった時代になってくればなと思いますので、そういったところに希望を持って待ちたいなと思います。今回も動画を見ていただいてありがとうございます。またいつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。